お疲れ様です。リカッキブルーでございます。ということで、ハイチュウ購入してまいりました。去年もやってたキャンペーンなんですけれども、セブンイレブンでね、ハイチュウを3つ買うごとに1枚遊戯王 OCC、あるいはラッシュデュエルのプロモーションカードが1枚もらえるよというキャンペーンですね。で僕はラッシュデュエルのカードは、まあいいかなと思ったので、OCG のね、4種類、手に入れるために、ハイチュウをね、都合12個購入してきました。1個だけなくなってるのは、レジのお姉さんに差し上げてしまったので、ここにあるのは11個ですけれども、ちゃんと12個ね、買って4枚のカードをもらってきましたので、早速ね、見ていきたいなと思います。召喚しましょう。はい、ということでね、こちら4枚。ちょっと一回ハイチュウどかそうか。ね、ハイチュウどかそう。はい、改めてね、4枚です。ちょっと光の反射で見づらいけど、1枚1枚ね、ちゃんとやっていくので、絵柄はそれぞれね、確認していければと思います。ということで、じゃあまず1枚目ね、ブルーアイズね。前回のとやっぱり同じようなテイストのデフォルメされたイラストになってますね。これ開けようか開けまいかすごい迷ってるんですけれども、僕はねもうこれ開けていきます。未開封コレクターではないんですよ。僕は決して未開封コレクターではないので、開けてね生のカードを見てあげたい。それがカードに対するリスペクトだと思っていますので、こんな感じです。開けたね。1枚開ければもうなんてことないんだよね。いやー、やっぱノーパラいいよね。ノーパラいいよね。すごい。で、こんな感じで広告が入ってるハイチュウも楽しんでおくれやすということでございます。ブルーアイズやっぱいいね。ブルーアイズいいよね。で、続いてが、レッドアイズですね。レッドアイズも惜しみなく上げていきましょう。はい、レッドアイズ、ブラックドラゴン、こんな感じだね。いやー、いいね。デフォルメされててもかっこいい。かっこよさと可愛さが共存している感じでね、すごくいいですね。ブルーアイズもいいんだけど、レッドアイズの良さもね、あるよね、やっぱりね。ちょっと二つ並べてみるとこんな感じだね。なんかやっぱりポージングとかね、向きも対になってる感じがあって、やっぱりこのカードはね、セットでね、持っていてあげたいなみたいな、そんな感じがするカードですね。はい、じゃあ続いて時の魔術師開けていきますか。はい、時の魔術師もね、いいですね。前回のそもそも可愛い枠っていうのはマシュマロンでしたけれども、今回の、まあ、そもそも可愛い枠で時の魔術師っていう感じですね。まあまあ、もともとデフォルメされたようなデザインのカードですけれども、さらにね、それをデフォルメされて可愛い感じがね、増していますね。時の魔術師いいよな、やっぱり。ロマンがある。効果にもロマンがある。まあデザインもね、すごく可愛くて、僕は本当に時の魔術師好きですね。よくぞ選んでくれたっていう感じですね。で、最後がこちら、XYZ ドラゴンキャノンですね。はい。まあ、ここでこのカードチョイスかっていうね、なんかあれはありますね。なんだろう、なんかあるんだっけ。俺がうっかり忘れてるだけか、これがチョイスされるなんか理由が今あるんでしたかね。ちょっと思い出せないんだけど、まあ、会話の主力カードといえばそうなるのかなっていう感じがしますけれども、まあまあこれもいい感じにねデフォルメされてかっこかわいい仕上がりのイラストになってますね。絵師さんすごいですね。めちゃめちゃいいなと思います。はい、というわけでですね、短い動画になりますけれども、遊戯王 OCG のセブンイレブンハイチュウコラボキャンペーンのカードの紹介でございました。これプラスラッシュデュエルのカードが3枚、計7種類のカードが1店舗あたり4枚ずつ設置されているので、早い者勝ちだよみたいな、そんな感じになってるんですけれどもね。この4枚買うのに、ハイチュウだいたい1600円分かかっちゃったかなという感じですね。だから2枚ずつ買おうとしたら3200円分ぐらいかかっちゃう。まあ、なかなか3200円はね、ちょっと出しづらいかなみたいなところがあるので、僕は1枚ずつしかもらえませんでしたけれども、結構お店によっては最後の方まで残ってるお店なんかも前回の時もね、ありましたので、ぜひ探してみていただければと思います。それではここまで動画のご視聴どうもありがとうございました。動画見て、ハイチュウ久しぶりに食べてみようかなという方がいらっしゃいましたら、高評価とかコメントとかチャンネル登録とかやっていただければと思いますので、どうぞよろしくお願いいたします。それではまた次回の動画でお会いいたしましょう。バイバイ。